スタンダップ VTV042 第42回です。今回は開封動画、久々の開封動画の方をお送りしたいと思います。それでは、今回のお相手の方はこちらの方です。タクニイチさん。それでは今回はこのように黒猫メール便ですね。ピントはね、黒猫メール便の方で、送っていただきました。大胆にガムテープで貼ってあります。では、ここからやって当てていただきます。ガムテープはこのようになっております。まずオリッパとやるのと、こちらメインの方になっていると思います。ではオリパの方から開けていきたいと思います。サランラップですね。サランラップで包んでいただきます。黒いスリーブと、これはファイナルファンタジーですね。スリーブ、とりあえずこちらの方を開けておきますか。2パックありますね。これじゃあ後で、はい、ファイナルファンタジーのまず1個目のスリーブ取りまして、このスリーブを開けまして、ではオラクルガーディアンワイズマン、ありがとうございます。そして、バーパンツァーゲールが1枚、ラウンドガールクララが1枚、あ、2枚ですね。バーもう1枚、あ、2枚ありました。バー4枚ありました。ありがとうございます。バーはね、あのバニラカードなんでよく使いますんで助かります。はい、それでは次ですね、次がこの黒い方のオリス、これもまた1枚スリーありまして、黒いスリーを取りまして、トイプワル1枚、トイプワル2枚、そして、キャノンギャ、ありがとうございます。イーアランの1枚、そして、これはトライアルデッキ版のオラクルガーディアンのボールですかね、はい、ありがとうございます。そしてカット版のタフボーイですね。このここですね、ここが普通のブースターパックとちょっと違う、はい、カット版ですね。ありがとうございます。それでは次、こちらのメインの方を開けていきたいと手ですか。ミラクルキット、ありがとうございます。そして、ボーイ、ドラゴンナイト、エーベルガー、そして、リザードソルジャーガンル、レッドシューミリー、そういえばこいつの名前あんまり読んだことないですね。で、ランドルフ、ありがとうございます。ということはこちらに入っているのも、このわけでしょうか。ロック・ザ・ウォール、ウィンガル、
くはロックザウォールドリームイーター、ありがとうございます。おまけの方をこんなにいただきました。それでは次に行きましょう。あ、まだもう一番あった、ナイトメアベイビーですね。では、メインの方を開けていきたいと思います。これもまた1枚スリーになりまして、クルースリーに出まして、またさらにスリー、30のスリー、ありがとうございます。それではドラゴニックウォーターフォール、ありがたいですね。これ、まあ、本のプロモーションにしかついてこないプロモーションカードですね、はい。そしてアルフレッド・アーリー、ありがとうございます。これも要するにこれ、ボリューム1第1巻と第2巻のプロモーションカードですね、はい、ありがとうございます。そして、はい、新速の騎士からハット、これ今結構おからハット軸なんか流行ってますよね、はい、ありがとうございます。そして、次です。これもまた1枚目3に入ってで、こんな感じかな、はい、また2枚目のスリーリング、こちらにもう1枚入って、さらにスリーリング入ってますね。じゃあこちらの方も出して、残り4枚です。ではドン、クリムゾンビーストテーマ、ありがとうございます。クリムゾンビーストテーマかっこいいですね。かっこいいっていうか可愛いですよね。ビーストテーマ姉妹のスリーブが出ましたよね、はいはい。そして、ツインブレード、はい、ノーバーグラップラー扱いなのでこれはありがたいです、ありがとうございます、はい。そしてナイトメアドールアリスということで、はい、ありがとうございます、はい。そして、ノバ使いには嬉しいアシュラカイザー、はい、もう結構アシュラカイザーもたくさんあるんですが何枚もらってもありがたいです、ありがとうございます。ということで今回はこのように結構たくさんの、カードの方ですね、いただきました。それでは、今回のトレード相手はタクニ1さんです、はい、タクニ1さんとのトレード開封動画の方をお送りしました。それではまた VTV ライド。